ごすぎたんですよ。びっくりしました。最高。あ、そう。すんげえ。車があれできるなんてびっくり。ではですね、いよいよスティーブさんと土屋さんでお出かけしていただこうと思いますけど、すごい気合入ってますね。土屋さん、もうね、ちょっと実力見せてくださいよ。そうですよ。危ないから。危ないっつの。これ危ない。まあ、濡れてますね。そりゃそうだよな。スティーブ泣かしてくださいよ。もう日本人ね、二度と来たくないって言ってました。でもこれであの多分全世界58万人以上見ますからね。なるほどね。頑張ってよ。リスでやりましょう。はい、じゃあお願いします。行ってきます。土屋さん、よろしくお願いします。はい、最初は最初よ。タイヤ冷えてたからこれ。めっちゃやばいんでしょ。やめときましょう、やめときましょう。
最高ね。ありがとうございます。ああ、すごい。わあ。笑顔でもうこってしまって。すごすぎます。わ。ちょっとなんか残っとこしてないのかな、シートに。いや、なんかおしっことか漏らしてない。漏らしてんじゃないの。手洗いはどっち。どうでした。あ、ちょっとシャーミング口から出てこないんですよ。すごすぎたんです。すごすぎた。びっくりしました。最高。あ、そう。ハンダースピード86で、まあ、さすがそこまで走ったことないですよね。そうだね。初めてで。すごい。どうでした。いや、喜んでたよ。喜んでます。普通笑顔しかも、こっちゃって、顔が。車があれできるなんて。上司もある。いや、あります。フォース。ふぅ、とにかくちゃんが。息がちょっと。俺やるの、ほんとに。最高でした。あ、無理無理で滑りますよね。落ち葉もあるし、あと苔もあるし、ね、滑るよね。滑りましたね。フロントも滑るし、リアも滑るし。ジューフーってね。今日はこのね、まあ、雨模様だったんでコンディションは良くないってことですね。コンディション最悪でしょこれ。あ、でも滑るの大好きでしょ。大好きです。さあ、それじゃあっちゃん滑って楽しかった。あっちゃんどう、後ろから見てて。後ろから素晴らしいよ。すげえ。車があれできるなんてびっくり。あらちゃん、あらいさんのですね、実はドライブテクニックもすごいなと思ったんです。あれのね、やんちゃな土屋さんの後ろにあの距離でね、ずっといるっていうのを、あれはあれですごいですよね。あれはあれでやっぱ難しい。難しいですよね。自分ですごい飛ばすんで、ちょっと早いってこれ、今日濡れてるぞ。すごい。こいつが後ろから追いかけてくる。本当にそうだよ。俺もダメだと思って。必死ですよ、こっちも必死でついていかないと。ついていけないんで。だってヒロキが後ろから煽るから。こんなやつに後ろ危なくてたまるかよ。わかりました。次はね、あっちゃんよろしくお願いします。よろしくお願いします。あっちゃんは2位です。はい、乗ります。わお。86あんな部を走ると思わなかったね。自分たちの86で想像できないもう走りなんで、最高でしたね。いい経験出ましたね。いい経験出ましたね。僕も昔あの似てるスバル乗ってて、あんな感覚でコーナーとか曲がれるってびっくりしました。あの人は似てるよ。そうですね。天才です。失礼します。でもあっちゃん大きいから86いっぱいいっぱいですね。今時の車に負けないよ。そうですね。あ、中身は僕の車とそっくりですね。そっくり。結構同じ仕様にしました。あ、そう。結構純正のままで。雨で滑って走れるなんて。雨やばいね。
何あれ、まあ、新井さんがすごいよな。いや確かにすごい、あの距離ですごい、あの距離で、さすがひろきくん。大丈夫です。八六にもっと惚れちゃった。すごい。どうでした？車がそんな、おお素晴らしい。雨で車があれできるなんてもうすごいです。これ土屋さんのこれすぐロック。ドラムテクニックはどう？あ素晴らしいです。もうすぐロック。すごくない？後ろから見てすごいよね。なんか ついていけないんですよね。この運転に。こっちも滑りながら煽るのこいつが煽ってないベース屋がなんだよみたいなこと煽るのすんなよベース屋と思ってる、同じ峠出身だなと思ってる、親近感がすごい峠の走りや、峠のね。あ改めて、はい、どうでした土屋さんの運転する車に乗るっていうのはもう一言で素晴らしい、もう最高すぎですね、本当にもうすごい勉強になったというか、いつかそこまでじゃなくても少しでもできるようになればと思ってます。すごい経験でした。86がすごいでしょ。86がすごい、86のポテンシャルがですよね。で今時のああいう車に負けてないでしょ。そこなんですよね、80年代の車にもうなかなかこうねついていけないっていう、まあ頑張ってすごいドライバーで、でもこれ30、40年前の車ですよね。すんごいこの車はって思います。今風にアレンジしてる、これもあので回転もすごいし、音もあれは大体何千回転までは回してたんですか。俺は今8500はいいです、全然十分です。この当時のね、80年代の86の性能よりも今の技術を導入してるから、どのぐらい上がってるんですか。だから昔の200馬力が今で言えば240-250馬力ですよね、はい、だからアメリカとオーストラリアがいろんなパーツを作ってるんですよ、はい、で日本にはないんだけど、アメリカとそのオーストラリアのパーツを組み合わせていくと、うん、こういう86が出来上がる。なるほど。だから最初の頃の1980年代って 4AG しかなかったの、で90年代になって 5AG ができて20バルブね、はい、でそこからやっぱりみんな 4AG、5AG ってフルチューンしていくと壊れちゃうから、で 7AG になる。そういうことですね。もう壊れないけど早い、はい、だから80年代の車だけども、でも21世紀のもう仕上がりなんだね。に負けないです。もうまだ超える、ね、普通の車よりこれすごいですよね。こんな速いよね。あそのぐらい日本車はその当時からは、まあ、トヨタ車、まあ、すごいなって感じましたね。ケイちゃん、すげえ。改めてどうでした。いや改めて土屋さんの凄さも分かったんですけど、あの86の凄さも、ね、俺をただののんべえ親父だと思ってるだろもういやこの男と鈴木アズミはドッポギで遊んでます。いやそうその通りです。まあだけどね、やっぱアメリカからわざわざ来てくれたんで、お二人に喜んでいただいて帰ってもらう。いや本当でも、ね、喜ばせていただきました。大満足ですか、お二人、はい、大満足していただけましたか。いや大満足、もうこれほど満足じゃあぜひね、この番組のことも YouTube で紹介して、はい、紹介させてください、はい、もう素晴らしい、はい、もう経験と素晴らしい方と、はい、本当にね、あのドリキンをもう神様に会えて、ね、ジェリーさんと竹岡さんに会えてすごかったんだよね。素晴らしい、本当に夢のようなもう世界に入ってるんで。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。皆さんチャンネル登録してあげてくださいね、すごいです。ありがとうございました。改造車買取専門店、改造車買取本舗。
高価査定カスタムパーツ大歓迎。お手軽スマホ査定なら最短5分、改造車買取本舗で検索。車のことならアヘッドモーターサービス、あなただけのこだわり。車の競技、カスタムチューニング、新中古車の買取販売ならアヘッドモーターサービスへ。車の話番組 YouTube では未公開映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。